うるせえな、彼氏、彼女ってさ、そろそろやめねえ。なんで付き合ってる人のさ、話を聞かなきゃいけないの、僕が。クリスマスを充実させたい一人が最高です。で、まず自由度が全然違いますと。起床時間も自由だし、まあ、髭も伸ばせるし、服装も自由だし、まあ、食事も自由だし、金額も自由だし、一人で全部楽しめるんですよね。で、あとはなんだ、コスパがめっちゃいい。で、まあ、カップル価格とか予約競争とかどこも混んだストレスめっちゃ溜まるんで、まあ、そういうの全部避けられます、一人ならと。強っ。で、あとは時間効率もめちゃめちゃいいんで、待ち時間もゼロだし、一人でどっか行けば、意見調査ゼロだし、ね。そういうなんか大変な思いするじゃないですか。ディズニーとか行って。どこ行ったって混んでんですから。あとはなんだろうな。マウントのなんか、なんだろうな、社会的な問題みたいなのを否定できますよね。クリスマス誰と過ごすのかみたいなことが、なんか社会的なマウントになってると思うんですけど、まあそれ乗ってる時点で、結構なんか、なんていうのかな、価値観を人にこう委ねてるというか、すごいそれつまんないなと思います。